ちらのグループからですね、5分で本質とノウハウを他のグループに分かりやすく説明していただきたいと思います。で、これは使えそうだなとか、これは参考になりそうだなっていうのは、他のグループの方はぜひ自分のさっきのワークシートにどんどんメモしていってもらえればと思います。例えば自分のグループで出てない意見で、これはぜひもらいたいっていうやつは特に記載をしてもらえればと思います。それでは、こちらのグループから5分で発表をお願いします。はい。それでは A グループ。まず本質の方がですね、主に大きく4つ出ておりまして、1つが地域の資源を有効活用するであるとか、特産物の活用、あと地域の利益、地域のためにというのが、あと連携ということで、こちらも地域の中の連携とか、あと連携の中から新たに生まれる価値とか、地域内業者との密な連携というふうなものが出ております。と、商品、3つ目が商品ということで、ブランド力のある実績性だとか、商品のサービス、効果、価値と、最後はニーズということで、こだわりとニーズ商品の作り、コンセプトの明確化、消費者のニーズの的確な把握というふうな感じで、本質的には4つの意見が話されました。それに伴って、ノウハウということで、出てくるのはやはりそれぞれこの地域とか連携、商品、ニーズに該当してくるのかなということで、地域というところのノウハウは地域全体を考えた施策であるとか、地域を巻き込む連携強化と、あとその地域、上にも出ましたが、地域資源の有効活用であるとか、あとは地元にある資源、ストーリー、そういったものを、後ほど出てくる商品に載せたりですね、それで付加価値を作ったりするというふうなことかなと。あと連携については、やはり地域の密な連携、そしてその中から固定観念、いろんな業者さんがいるので、やはり自分の考えつかないようなものが出てきたりする。あとは連携の中でやはり一つリーダーシップというふうに、やはりここは誰も取りたがらないものだと思いますが、先頭になってみんなを引っ張っていく必要がそれによってですね、農家の人で、後継者不足と言われるような農業に魅力があれば、どんどん新しい人材が育っていくのかなということでございます。商品関係については、無理なことはしないで、まずズナマノさんのようにですね、やはり先生言ったような持ち屋ということで、失敗して多額な負債とか出ないようにするためには、そういったところは任せるような運営のシステムとか、あとリスク管理、そういったものをですね、商品には必要なのかなと。あとは販売先を確保してから、日の確保とかそういったものに取り組むというふうなことと、最後がですね、やはりニーズということで、一番は消費者ニーズを的確にするということ、またですね、ターゲット何に絞るというふうなのを明確にしながら、商品の開発とか、あとは最近多くなりました、浸透はしてきていると思いますが、安心安全な生産ですね、生産とする限られる加工品とかもですね、安心安全というふうなのを注意しながらやっていければなというふうな意見が一応 A グループから出ました。以上でございます。はい。ご質問を1人だけ受けたいと思うんですが、いかがですか。何でも大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。その方で、はい、じゃあこちらの方で上に貼っていただいて。はい、お願いします。まず本質の方から言いますと、3つにまとめますと、まずは地域、まずはテーマは地域になっています。あと、連携という
ご質問ありますか？はい、じゃあ、お疲れ様でした。それでは、そちらの組を。はい、お願いします。はい、C 班は、主に本質のところを話し合いました。で、4点に絞られまして、1つ目が、地域連携ということで、地域の連携することによって、地域のブランド化が推進が図れるということと、あと、連携することによって、付加価値が生まれるなど、あと特性を生かして、連携することなど、地域と連携することによって、付加価値が生まれるというのが共通して言える本質なのではないかなということです。で、東鳴子の温泉の田んぼの例を取りますと、地域を良くしたいという目標が一つあることによって、地域が団結して、まとまれるんではないかなというノウハウも3社の中で上がりました。その他、次の一つが品質管理ということで、付加価値をつけているや、エコファーマーの認定、商品に対する品質の保証を、体制を整えているなど、常温の里さんのお話などのノウハウのお話が出ました。で、3つ目が、ウィンウィンの関係を作るということで、地域と連携することによって、地域の食材を使用することで、生産者の収入も上がり、加工や、第三次産業の売り上げも上がるなど、みんながいい関係を作れるような体制を作るというのが本質の3つ目かなという話でした。で、最後に、消費者イメージということで、やはりお客様の欲しいものや、求めているものをいかに作っていくかというところで、実際売れない商品は改善してくれというお話、常連の加藤さんのお話や、お客様のニーズに合った商品を作っていこうというのが4点目上がりました。以上です。はい、ありがとうございます。ご質問どうですか？はい、ちなみに、ノウハウの部分で具体件、覚えてる範囲で構わないので、本日がこの4つに集約されましたけど、こんなノウハウがありましたというのは先ほどもちょっと話したんですけども、常温の里のところでエコファーマーを印象をみんなで取って、消費者の方に安全安心を提供して、他の直売所との差別化を図っているなど、他の方は伊豆沼農産さんで、主にその商業関東圏の産業のところと連携したりして、卸を行って、実際その販路を拡大して、それが生産者のやる気向上や収入アップにつながっているのノウハウが出ました。はい、ありがとうございます。それでは利用者の中身を作りたいと思います。前のくくりとですね、中に書いた4つのくくりでございます。本来ですね、4つにくくる必要なかったんですけど、細分化っていうか、項目ごとに挙げてもよかったんですけども、グループで相談したところですね、なんとなく集約できるんじゃないかということで、あえて今回は4つに絞らせていただきます。まず一つは地域とか、コミュニケーション、2
からいろんな開発、こういったものもあるだろう。ユーザー目線、消費者目線で、一つの項目に入る前にですね、これらは全部多分矢印で書きましたけども、どちらも多分つながってるんだろうなということです。地域だったらばやっぱりコミュニケーションがあったり、連携があったりですね、開発には当然お客様目線だったり、消費者目線だったり、いずれこの4つが1つの PDCA じゃないサイクルになって、成功のノウハウ、成功の本質につながるんじゃないかなというのが結論です。結論から申しましたけれども、中身についてはですね、地域、やっぱり作る側との連携、生産者との連携、ここで話が出たのはですね、いずれ生産者と、いわゆる農家と加工業者と販売業者で意見の食い違いがあるねと、こういった意見の食い違いをですね、地域が地域でまとまって、いろんなことが出てます。資源もありますし、地域だけの交流もありますし、これが本当に成功の本質かというと、やっぱりここにコミュニケーションが入って、一つの成功が来るんだろうなということです。あとはコミュニケーション、意見交換です。異業種の方との意見交換、いわゆる温度差があった中での意見交換、こういったものもですね、場合によっては必要なんだろうな、それがいわゆる開発力の方にも結びつくんだろうなということです。あと、大きなことでコミュニケーション、情報交換、お茶の話の中身があるんだろうな、地域との関係でございます。それから開発力です。開発力はですね、いろんな取り組みの考え方だったり、もともとのコンセプトだったり、思考だったり、これがですね、形にするのをどうするんだいと、いわゆる開発力も必要だねとかですね、お互いに必要というふうに考えることも必要だねとか、いろいろ出てきました。でユーザー目線はですね、やっぱりこっちと同じ顧客、いわゆる異業種との話し合い、消費者が本当に求めているものが何だと、生産の立場からお店に出てですね、直接お客様の声を聞くことも必要なんじゃないのかなとかですね、こういったものが成功の本質だと思うという意見が出ました。それで緑の方で、じゃあしからばノウハウということで、じゃあ何がノウハウなんだいということで、まず地域の方はですね、やっぱり地元愛、地元産、あゆなんかは地元の産物といいますか、売ってあるところ、こういった地元のものをいかにどのように、それから一六倉さんでもですね、地元を味方につける、いわゆる地域をつける、それからコミュニケーションも、やっぱり違う業種の方と、今日もいろんな業種の方集まりましたけども、やっぱりそれらの話がございます。これは全部ダメじゃなくてですね、いいことのつながりかなというふうにも思います。開発力はこれいろんなことにチャレンジしてみようと、失敗を恐れるんじゃなくてですね、失敗を成功ということも一つ上がるのかな、いわゆる一六倉さんのチャレンジ、こういったものですごいなというふうに、いわゆる成功のノウハウかなということです。それからユーザー目線では、ああいうの関係、こういったことです。とてもつまり挙げましたけども、書きませんでしたけども、ある人からは、やっぱりこれは最後、利益につながるんだろうなと、利益があって、やっぱり地域のつながりがあったり、開発の資源財、投資するお金になったりするんだろうなということで、議論が終わりました。以上でございます。ご質問ある方いらっしゃいますか。はい。ちょっと今、お話皆さん聞いてて思い出したんですけれども、泉間幸太さんの伊藤社長という方がいらっしゃって、これも出てますけれども、前ちょっとお話聞いたことがあって、その時に三元豚を香港で売り出した。赤豚ですね。赤豚ですね。はい、伊達の純正赤豚っていうブランド豚です。ブランド豚を売り出したのが香港から売り出したということで、逆に言うと、なんで香港からというと、日本の国内でやると価格競争になって、そうするときにダウンしていっちゃうというのをある程度抑えるためにも、香港で売り出して、それがブランド力として活躍していったということなので、この中でいろいろ出てきてるんですが、販売戦略というか、
そういうのも一つ大きな忘れちゃいけないかなと、今ちょっとふと思い出したので、一言だけ。そうですね。妻野さんは海外は香港だけなんですね。で、まさに理由は今おっしゃったようにブランド化をするために香港の富裕層に実は黒豚よりも高い価格で売れてるそうなんです。で、その事実が実は日本において海外でそれも香港で赤豚のは黒豚より価格が高く売れてるっていうのはもう結果的なブランド化になっているということですね。で、海外で売り上げに影響があるので、海外で赤豚が美味しいっていう評判を逆輸入しようと。で、地元の生産者さんもすごくそれでやるなという話をやっぱり私も言ってですね。だから必ずしも海外というのは売り上げ利益を上げるためじゃなくて、実はブランド化、あるいは知名度を上げるとか、こういう情報発信で海外の輸出を使うっていうケースもあるかなと思います。それではですね、各グループ発表いただいて、繰り返しになりますが、正解はないんですね。皆さんの中に正解を作ってもらえればいいと。もっと言ってしまえば、これは使えるなとか、これは自分の、仕事とか地域で活用できるのことそのものが正解だというふうに思います。結構、各グループ共通している本質のキーワードもありましたので、共通しているということは、ほとんどがそれは活用できるっていうふうに思いますので、ぜひ教育化した内容を活用していただきたいというふうに思います。それではですね、もう一度ですね、今日開講式で使った資料の後半のスライドをさせていただきたいと思います。スライドの28ですね、開講式のワークショップではなくて、開講式のスライドの28、4番、ロビ産業化プロデューサーとは、これはご案内したチラシにも同じ内容を入れています。一次産業資源を活用し、地域内外における事業者とのネットワークを構築活用し、商工、観光などの資源を掛け合わせて、商品サービスを開発提供していくことのできる経営人材。経営人材というのは経営者、後継者ですね、次世代リーダー、あるいは若者、今後の担い手も含めて、将来の経営者、地域のリーダーを含めた言葉として経営人材ということを呼んでいます。で、今後皆さんがこの研修の中ではなくて、実践を通して、こういうことをぜひ意識してほしいなということで、これは6次産業化プロデューサー、特に弊社が関わらせていただいているいろんな経営者とか後継者、地域のリーダーに共通 100% じゃないですよ、共通している部分を主に抜き出しています。その方がどういうことをやっているかっていうのを挙げてます。一つは今日も出てますが、地域の中だけではなくて外のいろんな資源ですね、これは人も含めた資源につながっているっていうことと、それを獲得しているということですね。これ盗んでることじゃなくてウィンウィンで自分も提供しながら相手にも提供してもらうっていう意味です。これ自律的行動っていうことは受け身ではなくて自分から積極的に取りに行って連携をしに行くっていうことですね。地域の中だけでなくて外がキーワードだというふうに思います。で、2つ目、これ自分自身のキャリアですね、将来どういう働き方、仕事をしたいかっていう、これを設計とビジネス地域の構想をつないでいくと。つまり今とか3年後じゃなくて自分の将来こうなりたいなっていうのとビジネス地域をつないでいく。例えば今日事例に出した6つの取材した相手ってみんなこれがやられてるんですよ。将来こうなりたい、今はできてないけど、でそのためにはこういう人とつながってもっとお客さんのことを知りたいとか、そういう今のことにつながるということですね。将来から今につながる。で、3つ目、これはもう当然ですが、独自産業化によるビジネスモデルをちゃんとビジネスモデルを企画プランニングしていますということです。で、構想実現のために結構ですね、昨日言ったことが今日変わってるとかって結構あるんですよ。で、それは全く問題なくて、なぜだったら、さっきのチャレンジして失敗したらまた次のことをやればいいっていう話なんですね。これを
考えて終わっちゃうんじゃなくて、実際にやってみてすぐ変えちゃうということですね。柔軟に変更して実現していく。で5つ目、実はこれは食に関わる人が必ず言うことです。倫理観なんですね。理念、倫理観、それを具体化して情報発信してます。特に食は倫理観が大事だと言われてますね。表面上分かんなくてもなんて言ったらいいですかね、絶対自分はお客さんに安全なものを食べさせたいというのは、これは理念だけじゃなくて倫理観という表現もされています。で最後が自分の会社と地域の先ほど言いましたイノベーション、今の延長線上ではなくて新しいやり方とか新しい技術とかそういうものを実現していますと。地域に対してこれはやっぱり目標じゃなくて志みたいなものですね。あるべき姿、ビジョンというものを自分の中でちゃんと持ってます。自分の地域はこうありたい、こういう地域にしたいということです。でそれを具体的に地元の人の理解を得ながらイノベーションを実現していくと。この6つがですね、100% ではないにしても複数の福祉産業課で、頑張っている人、もっと言っちゃうと震災復興の中でも地域のために頑張った人に共通する部分だというふうに思ってます。で最後にですね、これ皆さんがご自身で納得のいくこの塾の終了してもらいたいですね。条件って書いてるのは悪いように受け取らないでほしいです。こうしないと絶対ダメですよじゃなくて、納得して実践してもらうためにこの1番と3番はイコールだと思ってください。必ずしも完璧な事業計画を作るっていうことは目的ではなくてあくまでも手段なので、まだ自分の中で自信を持った事業計画がない人は3番をきっちりやってもらいたいんですね。で3番って何かというと、今日もまさに言いましたが、せっかくこの半日も潰してここに来ていただいているので、気づいたこと、これは使えるなっていうことを実践してほしいんですね。でそれが最初は小さく実践してほしいんですけども、成功しても失敗しても次につなげてもらいたいということで、このアクションラーニング行動計画シートというのを作っています。でこれを将来のビジネスにすればビジネスプランになるという考えてください。これ1番は別にこれ条件ではありません。3番は逆に言うときっちりやってほしいんですね。まだビジネスプランの前段階の方はまずこういう行動をしますっていうのがビジネスプランだと言っていただければ結構です。でぜひこの2番ですね、目的の2つのうちの5割はこの連携です。今回のこの塾を通してつながりを持った方とぜひ具体的に組んで何かやってみてほしいということです。取引ではなくてウィンウィン、お互いの思いをお互いに共有化し、お互いにメリットのあることをやっていただきたい。自分だけ得しようというのは一切やめてください。相手にも絶対得してもらうような勉強をしてもらいたいというふうに思います。そういう意味で1と3は、もう一つにまとめていただいて、3番をきっちりやるというふうにこれ条件というかお勧めしたいと。で2番はぜひ3月までに具体的なちっちゃなことでいいので一緒に誰かとこの中のメンバーでやり始めてもらえればというふうに思います。であとお手元の資料のワークショップの方の後半は先ほどちょっと触れたあれですね、そのワークショップのこの資料のですね、5ページからは参考としてこの震災の後に頑張っていらっしゃる事業者、特に今日の本質でも言いましたが地域資源を活用したり農商工、富士産業化、あと海外への展開で、2社の事例紹介と、スライドでいうとですね、一番最後の11ページ目、これも別に正解ではありません。私どもの方でこの震災の後の成功事例からこの1、2、3番ですね、下の方のこの辺りが特に経営者に取材をしてみるとポイントなのかなということで
経営とかマネジメントの本質じゃないかということでまとめてます。で実はここでまとめているポイントは小さく書いてある右側なんですね。文字の大きさからこの123っていうのは先ほどの PDCA と同じなんですね。ご発表いただいた環境の変化を予測から先取りして揺らがない基準、これは思い理念を持ち常に変わり続けること、これが123を回すことなんですけども、ポイントは右側の小さい部分です。何かというと変わらなければならない部分と変えてはならない部分をちゃんと見極めができているかということですね。全てを変えたら全く魅力がなくなるということです。ただそれがどこかっていうのはお客さんとか自分たちしかわからないということです。誰かが教えてくれるというよりはここは絶対にどんな環境変化があっても変わらない部分として残そう。ただ環境お客さんのニーズとか要望が変わってくればここはどんどん変えていこう。それをどこで線を引くか、これも自分自身あるいは会社の社員しかわからない部分だと思います。ただここがしっかり皆さん分かっていらっしゃるんですね。この31市で取材しましたがちゃんとお答えいただいています。いろんな表現ではあるんですけども、そんな部分をちょっと参考にしていただければと思います。で今日ぜひ一つだけ持ち帰ってほしいのはこの氷山の考え方です。これいろんなものに多分活用できると思うんですね。今日は富士産業化の事例から本質とかノウハウというものを考えていただきましたけども、全く違うものでもこの水面の上すぐこう惑わされる水面の上ですね、具体的な現象とか行動とか、あるいはお客さんの声もそうだと思うんですけど、実はその水面の下は何かっていうのを常にこう問いかけてもらいたいんですね。そうしないと本当にさっきの変わらなければならない部分と変えてはならない部分が分かんなくなっちゃうんですね。お客さんの声が 100% 全て正しいとは限らない。ちゃんとお客さんは何を言おうとするか、何を価値と認めてくれるかっていうことを水面の下としてご自身だけじゃなくて連携先とか社内の皆さんとかと考えてもらいたいですね。そういう意味ではこの氷山だけは絶対に持ち帰ってほしいということですごいようですけども、ちょっとまた違うケースで今ご紹介をさせていただいたところです。それではですね、ちょうど時間になりましたので今日のお話についてはこれで終わらせていただきます。また12月次回は今日も本日の発表でもありましたがブランドとかマーケティング、特にブランドに関してじっくり次回は私の方からお伝えしたいと思います。はい、それではどうもありがとうございました。